ドリル走行を実施する白バイ隊員をご紹介いたします。向かって左側から小野隊員、長塚小隊長、矢野分隊員、大島隊員です。
で栃木県警察本部交通部交通機動隊白バイ隊員による白バイドリル走行を終了します。皆様、今一度栃木県警察本部交通部機動隊白バイ隊小隊長長塚隊員が4名の隊員が